私が見たかったのはこんな世界じゃない。静香ちゃん、ごめんな。静香、どんなことも人は目を背けてはなりません。お嬢さん、たとえ悲劇に満ちた世界であっても、必死に手を伸ばしその光景を目にしたいと願った者もいたのです。わかりました。